本日はアイゼン様がご不在のため、この私第7のエスパーダ、セプティマエスパーダゾマリ・ブルーが代理をさせていただきます。ヘメロス・ソニード、私のソニードはエスパーダ中最速でして、料理の速度も常人のそれではないのですか。料理は速度ではない、愛です。ヘメロス・ソニードの分身数は最大5体です。つまり5体分の愛を差し上げることができます。少し本気を出しましょうか。レスレクシオンにより料理に最大限の愛を込めます。静まれブルヘリア、私の愛を受けろ。それはそうだ、ジェノベーゼはソースを一度作っておけばパスタを茹でるだけで美味しくいただけます。私はよく朝にいただいております。お好みで野菜をパスタと一緒に茹で和えてもいいでしょう。現世で食べたエビのジェノベーゼが美味しかったです。あとは混ぜて入れるだけなので、アイゼン様へのラップを披露したいと思います。セイソーエルセプティマエスパゾーマリルマユダ、この世界は、あたり一面、砂漠だらけ、や生きるため食らい続け、結果何がしてわからねえ、だったらまた食うだけ、薄れる意識と濃くなるパテ、目の前に現れたのは誰、誰と戦うってマジ俺、気づいたら落ちる量腕一緒で下につくこの俺、痛快とは何か、命とは何か、使命とは何か、そして愛とは何か、いやー全て教授、すぐに気づく時期に分かる、意志が変わる、これから何をしたいか、今しか決まった速さを追求、ウェル分身数、誰にも触れることなどできる、私がエスパダ中最速、ソニーとの名に与えたヘメロス、それでも愛が足りない、だったらレスレクシオンのブルヘリア、目に見えるものだけが愛だ、新しい配下に置いてしまいたい、yeah、これで完全もう何もいらない、yeah、唯一欲しいのはアイゼン様からの、生きる糧が愛で変わることはないです、他は何が大切、教えてくれアイゼン、yeah yeah yeah yeah、姿勢、yeah yeah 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 yeah、生きる糧が愛で変わることはないです、他は何が大切、教えてくれアイゼン、 yeah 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 yeah、 もう後も通りはできない、だから俺は俺を信じて貫く、やあ、ゾマレゾマレルフォー。今日の飲み物はこれ、黒色のやつ、シルバーニードルとジャスミンの香りです。マリアージュフルール創立記念銘柄として作られたものです。私は水出しでいただいております。紅茶は水出しでも飲めるのでおすすめです。それではナミエ君に試食していただきましょう。満足いただいているようですね。嬉しいです。お礼に私の支配下に入れて差し上げましょう。さあ私の愛を受け。何をしている。のラップはする、仲間には手をかける。ちひ、分かっている。にじみ出すこの中の文字、不尊なる狂気の嘘、脇上がりに否定し、痺れを瞬き眠りを妨げる。